はい、皆さんこんにちは、エルカチャンネルのショーでーす。今回の動画は今使っているパソコン、サーフェイスプロ、これの新しいのが発売されました。サーフェイスプロ6、それとサーフェイスラップトップ2ですね、が10月16日に発売されました。で、この間動画にもあげたんですけど、今使ってるこのサーフェイスプロですね、がバッテリーがもうなんか膨張しちゃって画面がちょっと浮いてきてるんですよ。なので修理しようかとも考えたんですけど、思い切って今回新しくパソコンを買おうと思いまして、今言いましたサーフェイスラップトップ2を買うことに決めました。発売日にですね、楽しみにしてたんですよ。言ってももう予約はしてたんで、連絡が来たらもうすぐ取り行けるような感じにしてたんですけど、一向に連絡が来なかったんですよ。で、まあ、ツイッターとかで調べたりしてたんですけど、なかなか情報が上がってなくて、電気屋さんがですね、展示してますんで見に来てくださいとか、発売してますんで見に来てください、触ってくださいっていうのはあったんですけど、なかなかちょっと情報が少なかったので、まあ1日かけてちょっと時間ある時調べてたら、なんと発売はしてたんですよ、サーフェイスプロ6、サーフェイスラップトップ2が。なんですけど、一番下のグレードだけが発売だったみたいで、で俺がちょっと欲しかったやつってのは、そのもう一個上のグレードのやつなんですけど、発売日からの受注生産ってことで、だいたい2、3週間待ちらしいです。もうこう新しいのが手に入ると思ってウキウキしてたんですけど、一気にもう、あ、マジってなってしまって、なんで一応前次の日からも定期的にちょっと調べてはいるんですけど、やっぱりまだみたいで連絡も来ないし、あ、これは本当に気長に 2,3 週間待たないといけないのかなと思いました。いやー、楽しみに、いや楽しみが増え、なんていうんですかね、楽しいこの気分が長く続くんで言っちゃいいんですけど、でももう手に入ると思ってたから嬉しさ半分、なんか残念感半分、違う、6割、いや違う、8割は残念感がありまして、まあ諦めて気長に待とうかと思います。まあ今使ってるのもすぐにどうなるわけでもないのでいいんですけど、やっぱりちょっと一回気になってしまったから、そこがちょっと目につくというか、まあ愛着があるんで連絡があるまでは使っていこうと思います。ただすごいですね、初っ端から比べてのバッテリーの持ち時間とかも結構すごくなってますよ。だいたい3倍ちょっとかな。これがフルで充電してだいたい4時間ぐらいしか持たないんですよ。でまあ言ってももう年数も経ったので4時間も持つかなって感じですね。それが今回の、まあその前のやつでも結構言ってたと思うんですけど、13、4時間ぐらい持つそうです。半日は持つってことなんで、お、すごいなと思ってます。
で厚さももう多分これの比じゃないっすもんね。なので届いた時はちょっとこう見比べてみようかと思います。ということで今日の動画はこんな感じでした。ここまでです。俺にかかってこい。